何が起きたの？浮力が落ちたというより消えた。もういい、ほっとけ。どうせ上がってもイフリートの火遊びに付き合わされるんだ。地道に行くか。でコソドロ、そんなにビエラが珍しいか？バンだ。いや、うん。ま、フランみたいにヒュムと組んでるビエラはそういない。ええ、空を飛べずに地下を逃げる空賊と同じようにね。空賊？あんたら空賊か？それじゃあんた。バルフレアだ。いいかコソ、バン。お家に帰りたかったら俺の言う通りにしよう。俺、フラン、お前、三人で動くんだ。分かったな。うん。こいつは渡さないからな。強情なことで。
帝国に抵抗している反乱軍の連中だろうな。パーティーで王宮の警備が緩んだ隙にレイン暗殺を企んだってところか。だがレインの方が一枚上手だったな。自分を餌に反乱軍をおびき寄せてイフリートで一網打尽ってわけだ。チッ、とんだ面倒に巻き込まれたな。服がすっかり汚れちまった。こんな格好で捕まりたくないもんだ。
今日は仲間が増える日ね。面倒がだろ。大丈夫？ありがとう。俺はバン。バルフレアとフランは。おい、お前は？アマリア。アマリアか。よろしくな。他には？あれ？おお、こいつはまた。俺が見つけたんだから俺のだ。そいつは議論の余地があるがな。盗んだのね。おいつまでここに？連絡が途絶えれば探しに来るわ。だな。お前も一緒に来いよ。一人よりはいいだろ。わかった。機嫌悪いな。盗みの前に覚えとくことがあるんじゃないか。なんだよそれ。この状況では一人でも多くの力が必要でしょうね。たとえそちらが盗賊だとしても。はぐれた同志たちと合流するまでゲストキャラクターとして同行します。ゲストキャラクターってのは一時的な仲間さ。俺たちパーティーメンバーと違って指示しなくても独自に考えて行動する。つまりこっちの指図は受けたくないし、自分の身は自分で守るってわけだ。勇ましいね、反乱軍ってな。解放軍です。さあ、行きましょう。
動くな。やめておきな。暗殺者より罪は軽い。この人たちは関係ない。解放して。お前、その呼び方やめて。待って、ほんの出来心だったんです。どうか許してください。お願いします。カエネラ、悪い、おごりは今度な。バカガキ、やめて。おい、しばらく預かっといてくれ。バンを連れて帰るまでな。そうだ、わかったよ。そうカリカリしなさんな。兄貴、バルフレアだ。何やってんだあの女ったらしい。俺がやるまで捕まるなって言っておいたじゃねえかよ。兄さん、今日は兄さんが好きだったガルバナの花を持ってきたんだ。兄さんはこの花の色と香りが好きだっていつも言ってたよね。兄さんは本当に王様殺しの一味だったのかい。だとしても、そうだとしても、バッシュ将軍に騙されたんだよね。気づいたようだな。ここは牢獄さ。見ての通り地下牢ってとこだな。いったビクビクするなよ、ただの死体さ。いちいち驚いてたら身が持たないぞ。牢獄って言ってもな、要塞の基部を閉じただけだ。奥を見てみな、先客がたくさんいるぜ。フランは抜け道を探してくるんだとさ。奴らのことならほっとけよ。
巻き込まれるのがオチだぜ。水だってこれしかないんだ。無駄な体力使うなよ。Ah, from this one.
やめろ。ひどいことを。牢獄っていうより豚小屋だ。お前の方が臭いって言ったのさ、この豚野郎。大丈夫かバン。やれそんな場所に。しつこい奴らだな。早いとこ逃げないとまずいか。奥の独居房に抜け道があるわ。ただしミストを感じるか。武器が必要だな。なんだと？もう一度言ってみろ。聞こえなかったか。お前らはバカで脳なしと言ったんだよ。空賊一人の顔もわからんとはな。いい気になるなよバカ者。貴様の言うことが正しければ、その空賊を捕らえたのは我々だ。我々帝国軍が捕らえたのだ。貴様のような薄汚い賞金稼ぎの手を借りなくとも、我々だけで秩序を作れるのだ。え？よく聞こえねえな。バルフレアをやる前にお前をやってもいいんだぜ。その辺でやめておけバッカモナ。ジャッジ。ジャッジ知らないのか。アルケイディアの法と秩序の番人を名乗る連中さ。その正体は帝国を支配するソリドール家の武装親衛隊で、帝国軍の実質的な指揮官ってわけ。たく裁判官っていうより処刑人だぞ。とにかくおっかねえ奴らなんだが、なんでこんなところへ。閣下は有能なものであれば人種など気にされないお方だ。だが礼儀を知らない者にはそれなりの態度で臨まれよう。俺は領内を自由に行き来できるのは閣下のおかげ。そうだな。
将軍はどこだ。奥の独居房です。すでに尋問の用意はできております。貴様には関係のないことだ。関わるな。探せ。この中にいるはずだ。ムアジ、私はこっち行くよ。そっちは俺が狙ってんだ。知らないね。奴らに気取られないようについていくぞ。どっちでも変わるな。独居房への扉は強力な魔法でロックされているの。さすがに私じゃ無理だったわ。奴らが開けてくれるってわけさ。でも独居房へ行ったって。ウランを信じないのか。ヒエラの花は確かなんだ。抜け道があるって言ったらあるんだよ。